9月イエーということでね同じ入り終わり方と同じ入り方をした9月です。毎年この時期になると台風情報が気になりますね。今年はねえらく台風が来るね。10月話したけど、はい、ホークスとトレードをしてました謎トレードをしてました。あ、なんか変な外国人選手がいたでしょ。あれをあれと確か誰かひろゆきあたりをウルソーあたりを駒にしてこの大腰を取ってました、ね、外野の守備がうまくて足が速いだけだけど、まあ使えるかなと思って取っちゃった。交渉可能人数たった一人だけど、たった一人だよ。まあ来季のこと考えてないからもういいです、いいです。あ、もう合コンし入ってんな。じゃあいいや、ラインナップも変わってないね。この東の調子がほんと悪いんだけど、なんとかならんのかな。代わりに福地はすっごいいい。正直オズボーンより福地の方がいいんじゃないかっていうより福地の方がいいんだ。まあ、いいってことはないか、いいんだけどよくないか。東よりはまあでもこの辺ちゃんと打ってんだよな。すごいよ。でも打線に言ったらさ、尾形3割1分2厘打って、東が2割8分8厘打って、オズボンが2割9分2厘打って、小笠が3割2分5厘打って、ロペスが3割7分打って、浅井に関しても2割8分6厘打ってんだからな。この6番までのこのね、全然悪くない打線はな。これでこんだけ勝てないんだから、まあでもそうは言っても8月結構勝ったよな。どうしようかな。そのさ、あの福地の使いぶりを、ショート東でもいいしさ、セカンドホリスも調子いいからさ、情報ちょっと見ましょう。チーム情報、勝敗63勝60敗、一気に負けが増えた、負けが込んだね。選手の情報みたいにな、個人成績で出塁率、出塁率から並べると、尾形に3割8分くり、尾形、ロペス、浅いいね。で東で低くて、金本、チコ、技、意外に低いやつがいるぞ、なんか。あ、オズボーンが、まあ、悪くねえな。小笠原さんは、そうか。でも、これもやっぱ悪くはないんだな、結局な。やっぱ金本はこれぐらいだし、チコ技も、チコ技すっげえ低いな。というふうなことをね、まあ、見ながら。俺もしかしたら今回でこの動画最終回じゃないかなって気がするんだよな。カープで1年目優勝シリーズ、あの誰だ、ピーポーピーポーピー今季絶望ですね。ちょっと練習させすぎたのか、総力練習しかしてなかったつもりだったんだけど、もう無理だ、2ヶ月は帰ってこね。あ、東にあるなら練習じゃなくて調整させればよかった。忘れた。阪神には異常に強いな、うちのチーム。阪神キラーだな。高橋が調子良さそう。やぶ。おお、いいですね。ここでうちのエース山内、おお3連勝だ、やった。しかもこの僅差で3連勝、嬉しいじゃないの。しかも順位が上がったよ、ほら4位に上がった、4位にこの調子で上に上がっていきたいですね。これいいよ、いい、実に点の入り方は、ヒットヒットヒット、チコの、チコヒット、小川ヒット、小川さんの3点本塁打は悪くない。やっぱね、野球は打ってなんぼよ。いて前打線みたいなチームが一番見てて楽しいというふうなコンセプトでやっておりますがね、もうそろそろこの上の球団の優勝がマジック点灯して優勝決まるんじゃねえかと。さすがに優勝決まったら終わりよな。沢渡がマリナーズの、マリーンズの、まあ、沢渡雄二ってのはあのオリジナルの選手なんだけどね。まあなんか最初はまあ全然悪いんだけど、どんどん育っていくみたいな、どんどん成長していくみたいな選手なんだよ。守備位置もめちゃくちゃ多いしな。もういいか、グッズ開発はもういいや。グッズを売ろうが売らないがもう関係ない。
もうあとは優勝するかしないかのところまで来てるからね。ただグラウンドで東の調子だけ上げていこう。最終3位までには入りたいね、せめて。まあ今回の動画おそらく1位は無理でしょう。大逆転に大逆転を重ねたところで、うん、無理だと思う。でも3位までには入りたい。3位入って、よし3位入ったじゃないかということでね。それでちょっと留飲を下げたい。あ、大越もちょっと練習していいぞ。ちょっと思ったんだけどさ、東キムタクをキムタクをセカンドに使えばいいんじゃないか。キムタクをセカンドに使ったってある程度の守備力になるよな。ある程度の守備っていうか、そのオズボーン並みにはセカンドして活躍できるんじゃないかと俺は思っているんだけど、とりあえず山内かな。どっち、とりあえずミンチ、トリミン。おお、浅い調子落としてる。これは変えよう、木村拓哉に。勝ったー、イエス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 。木村拓哉3打数1安打1本、起用が見事にズバリとハマったねー。高橋健だな。浅いはこれはもうこれでいい、これはこれでいい。右左が多いな。高橋シリはちょっと苦手かも。おお、勝った。今3位と同率だぞ、3位と同率だぞ。次のカード見せていこうか。ここで3連勝がないし、1勝2勝1敗ぐらいすりゃ3位に残れるぞ、うまくいけば。すごいよな、最多勝利工藤が入り込んでる。工藤が、工藤ってあれだよ、もうそのほんと工藤だよ。ソフトバンクの監督の工藤公康だよ。そんなのが監督してるんだよ。監督っていうかその最多勝争いしてるんだよな、今バリバリ現役で。この世界戦では不思議な感じがするね。なんか監督やってる、まあそれ言うのは高橋とかも、高橋由伸も監督なんだけどさ、工藤なんかもすごい、あのこの頃から割とベテラン感出てたからな、ベテランピッチャー感出てたけど、そんな選手を最多勝の争いしても、お年寄りみたいな感じも、風も、風も、風でもありつつ。おっ、カープ今ついに3位に上がりましたよ。ついに3位。ハッカミー、ハッカミー、ハッカミー、ミンチ。うわっ、バック勝ち。9月、そういうな、クロート好みの点の取り方してるな。ホームランなしで点取ってる。よし、上原だ。顔でかだよ、上原だ。上原対黒だ。このカードはいいんじゃないか。これはいいカードなんじゃないか。今回木村拓哉使ってきますよ。代打で浅井ホリスあたり使っていこう。うん、うん、悪くね。よし、ここ書こう。ことか、ここ書こう。年俸2000万ぐらい出していいや。年俸やね。オーナー賞2000万だぞ。ここ勝つぞ。焼き付く。パート13です。優勝はできんだったが、1年目から3位って、実は割とすごいんだぞという。実はすごいぞ、結構。まあ、わかるまい。わからん、わからんわ。すごくないわ、そんなに本当は。松井、高橋、清水、松井、高橋。この頃の巨人なんか懐かしむ巨人ファンでの多いだろうな。だが容赦なく盗塁していく。キャッチャーは残念ながら村田慎一。村田義則かもしれない。うん、村田義則だっけ、義則。まあ、そんな感じのな。村田義則。いや、いい加減なこと言うのやめとこう。なんか、これに、これにやるわ。
キャッチャーフライに終わりました。この辺にあの本が、このチャンスに打順はクリーンナップを迎えております。セカンドを牽制します。ダメだ、わからん、また牽制。どこ、あーどこにあった、ここにあった、ここにあった、まさかまさか、あーごめんごめんごめんって言っちゃった。あのマイクに、マイクに、マイクに本が、村田吉則だわ。全に全に乗っ取るとか言って、村田よっしゃー、おお、いいですよ。ルーベースになりました。うん、村田だね。あの風貌は村田です。村田吉則だね、新一の方じゃないです。今何調べてるんだ、沢渡り調べてみてるんだ。久々に沢渡りの顔見たから、新人沢渡り、沢渡り、沢渡り、いた、沢渡り雄二、22歳、右投げ、右投げ右打ち、普通 DSDS 超体力 DS 高打 DS 超打 DS 走力 CS なんと CS でも CSCSCSCBCSCS 全守備位置 CS だからね。何言ってんのかと思うけど、その時の能力が C なのよ、獲得した時で、成長速度が S なのよ。だから沢渡なんていうのは、あの練習設備が整うと最終的にオール S にできるっていう奇遇な選手なんだよね、沢渡雄二っていう。そのドラフト、今回のドラフト1位逃した選手、ね、すごいんだけど、こんなの取ったところでさ、その序盤で取ったら全然カスみたいな選手で終わるんだよ。そんなのはちょっとどうだ。いける、いける、よっしゃー、ナイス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 。木村拓哉やるじゃないの、巨人、後に巨人に移籍した木村拓哉ですけれども、めちゃくちゃ攻めてるうちのチーム。ここで金本が一発打ってくれるといいね、いいね。このカープにはさ、今現役監督、現役の監督の人が2人もいるんだよね、尾形と金本。おーし、回れる回れる、清水だな、清水の肩をもうちょっとよく分析しろ、あいつ弱点だぞ。西、セカンド西、チコ技。でも結局やっぱ新人選手はこんなもんだな、新人即戦力で作っといても打率2割3分2厘止まりだよ。見えるか、2割3分2厘です。2割3分2厘、10本35だと。まあでも急増のサードでさ、10本ホームラン打ってくれたらまあまあまあだけどね、 OPS はまあまあいいんじゃないか。指標としてこの頃 OPS は評価されてなかったから何とも言えんけど、出塁率はまあまあ長打があるってのはいいことだ。三振しょうがない、振った上での三振は仕方がない、攻められない、勝ちてえなこの試合。そのためには何をするべきかな、キャッチャー変えるべきか、変えよう、キャッチャー変えよう。あーでも次ロペス回ってからにしよう。ここはまだなんとか、清水ぐらいなら走らせれんでしょ。ひひひひひひ、走るか、松井すら走られるか。あーでもよかった、セカンドで封鎖、セカンドで生きった結果負けた。難しいな、尾形はバントさせたいけど、うん、いい、スクイズ、最悪、最悪東では生き残れる。よし、終わりな、一塁ワンアウト、さあ二塁だけど、もう1点取れる、この2番4番で、3番4番でもう1点取れる。うん、次ロペス打ったらあれだな、交代だな。やっぱ変えるべきか、小笠原。この守備力がちょっとネックだわ、やっぱな。まあいや、ロペスはまあまあ打てなかったってことで、ここまで次からロペスのところにキャッチャー、瀬戸を入れよう。よし、勝てる。これは勝てるぞ。ちょっと待ってね。ちょっと待ってね。ロペスのところに瀬戸を入れて、守備を。を変えると、ファースト小笠原に変えると、
本当に守備固めみたいな感じで。苦肉の策だったよな、小笠原の獲得は。だってほら、あの瀬戸離脱したからさ、長期離脱。キャッチャーを誰にするかってなった時に、木村でまあいいんだけど、木村じゃちょっと物足りないというか、守備力もバッティングもって感じだったから、キャッチャー取らなくちゃってなった時には、小笠原獲得はちょっと面白かったけど、なんとかその危機は乗り切ったんだけどな、ちょっと異常にやっぱ小笠原の守備は。守備はやっぱり良くなかったな。呼び出してくれないんだ。めちゃくちゃチャンスなんだけど。よし。よしよし。よしよし。よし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 。木村拓哉。ここはアグレッシブに行きたい。アグレッシブ、攻撃的に行きたい。この上沢らは、まあ、まあまあだよ、似てるのは。なんで戻ったサードが。なんで戻ったサードは。あのまま本塁突入しときゃ1点取れたんだよ。キムタクは足が速いんです。今で言うと杉谷みたいな、杉谷を、強化版杉谷みたいな選手だったんだよな。キム、違うよ。うん、まあいいか。強化版杉谷でいいか。みたいな選手だったんだよな。そしてキムタクの出身は日ハムだから、日ハムってなんかそんな選手作るんだろうな、両打ちのハイユーティリティープレイヤーというか。でもまあ杉谷が他の球団に行ったら活躍するのかな、やっぱり一皮むけたりするのかな。杉谷は杉谷のままでいい選手になってほしかったけど、話題性ばかりが先行してというか。ちょっと、それおかしいって、サード、なんでサード戻るかな、飛び出したらもう突っ込んだ方がいいでしょう。上原やりおる、もう、この上原はもう、あれだもんな、完全にメジャーリーガーだもんな、なんかそんな感じしないけど、ね、取れないか、取れないか。このメジャーリーガー相手に、この打ちっぷり。ここ本当変えない方がいいんだけど。チャンスにホリス。一応ホリス見とく。B、D のチャンス B だから。限りなく打つ確率は高い。お、ボール。容赦ねえな。容赦なく勝ちに貪欲にいってるな。動画的には面白くないかもしれない。上原打たないでーみたいな巨人ファンがいるかもしれない。上原打てないでーって。まあ、巨人ファンに限らんか、上原のファンは。だろ？ホリスさん、あなた。来季はもういませんね。ならメジャーリーガー。高橋君もメジャーリーガーなんだよ、実は。ちょっとメジャー経験した。1勝か2勝ぐらいしたんじゃないかな、3つで。高橋投げ出したの間違いだな。右しかいないもん、ここ。ここ。そんな場面で高橋を投げさせたの、高橋君を投げさせたのは失敗だったかなと思ったけど抑えたね。上原投げてるね。念頭だな、念頭、雑草魂だな。上原ってさ、確かの座右の銘が雑草魂みたいなこと言ってたんだよ。座右だよ。その雑草魂ってのは、あの鈴木啓史の300勝投手のな、鈴木啓史の草根、草魂って書いて草根っていうのになぞらえて確か雑草魂だったような気がするんだけど、上原って全然別に雑草でもなんでもないんだよな、はっきり言って。あの巨人逆指名で1位だしさ、草根全然雑草でもなんでもないんだよな。あれ何なんだろうなっていう、何なんだろうな。でも上原ってなんか大学時代とか高校時代はそんな選手じゃなかったからね、なんでそこまでメジャーリーガーになることになったのかは分からん。不思議。なんかその野球をうろ覚えの頃見てた頃に、その上原とかもうちょっとよく知っとったらいかったかもしれない。
栗原のことをね、評判とかいろんなものも含めて、その周りも含めてね、すごいこのチコ技が栗原打ってる。ただ得点には繋がってないけど、チャンス、高橋を誰かに変えよう。嫉妬でもチャンス、ここじゃないですか、ここじゃないですか、浅井を代打出すのは巨人の息をね止めてくれるわ。顔すごいもんな浅井。でもこんな崩れてないけど、あの現実の浅井言いつきもう割とあの怪獣みたいな顔してたな。赤ゴジラじゃなかった、赤ゴジラは違うな、赤ゴジラは違うな、赤ゴジラは島だっけ、島だ、赤メカゴジラみたいな、もうわけわからんな。メカゴジラは最近だね。さあカープ監督尾形の登場です。尾形浩一、でもシーズン通して尾形すごい活躍したよ。打率3割7分22本に70打点だぞ。ほぼずっとトップバッターを打ち続けて打たせ続けて、これは評価していいでしょう。これが2割5分ぐらいだったらさ、やっぱ全然チームの感じは違ってきただろうけど、111球投げてるぞ上原が。111球投げたらさすがに変えた方がいいんじゃないか、肩いかれるぞ。追い込まれた、ボール、勝負の1球、2-3-2、フルカウント2アウトで切れるね。最後はフォークか、でも追い満塁だしな、フォアボールも嫌だろう。スライダーいいリードしてますね、鈴木、あの鈴木じゃね、村田芳生いいリードしてる。うちのピッチャー陣で一番信用できるのがこの玉木なんだよな。金玉金、あ、村田芳生これね、この感じで書いて村田芳生ね、万年2番手欲しいみたいな感じだけど、村田新一のあとこの村田芳生が出てくるのかなと思ったらすぐ阿部が出てきたから、結局あのずっと2番手みたいな、そんなキャッチャー、まあ、バッティングもな、村田新一よりも悪かったからな、悪い悪いと言われた村田新一よりも悪いバッティングだったからな、肩は強かったんだけど、ここを見よう、ここ見よう、大ピンチだから、頼むよ江藤抑えてよ。江藤がさ今巨人いるけどさ、これ俺が放出してるのがたまたま巨人に行ったんだよな。頼むよ、よし、この江藤は本当たまたま、現実通りのたまたまの例だな。野村カラキ忘れた、なんか変わってみたらするんだよ、空をって、スラオじゃないけど、エトたまたまだよな、11分の1の確率でたまたま巨人にエトが行きましたみたいなところがある。8億円でね契約しなかった選手は、まあどこ行くかはランダムで飛んでいくからね。あ、ちょっと待って、バント、バントしていた方がよかったな、負けがボールだったし。オズボーン、あー、オースポーン、トゥー、ラブユー、ウィズエブリー、忘れた。誰だ、元木、くせ者元木、まあ見てもよかったな、今。見てもよかったよ。バント、バント、チョミンってだ、違う、チョミンチョルだ。もう分からんんだよな、韓国の選手が。漢字で書かれると韓国の選手か、台湾の選手か。無理。うぃ、瀬戸だったからか。金本さ、
悪い悪いと思ってたけど、2割5分2点打ってたらまあまあいいよな。2割4分だったら物足りんけど、2割5分だったらこれだけ長打あるならまあまあまあそんなもんかなって感じだよな。今日も打ってるし、帰れんな、帰れそうだと思ってた。走ろう、もう25分になってる。いやー、やっぱこれ試合見ると長くなるな。やっぱ特に勝ってる試合だと見たいシーンがいっぱいある系さ、いっぱいある系見とうなるんじゃ楽しい、やっぱ野球つく楽しいな。試合見てるだけで楽しいもんな。野球の試合見てるだけで楽しいもんな。お酒とかあってもいいよねお酒とか焼酎を飲もう。リーズですよし、もう一人いける。よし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 、いいじゃないの。これ勝ちをかなり手繰り寄せた。おお、新井さん1割9分5厘2本3打点1割9分5厘ね。まあ別に見なくていいか。いやでも新井さんの打席見たいよな。おヒットじゃねこれ。アウトか。まあいい、まあいい、まあいい、まあいい。今日15本もヒット打ってるんですか。すげえわ。あ、出たか、出塁か。満塁、満塁でおズボン。おズボンはチャンスに強いんですよ。あ、三沢だ。三沢もなんか一時期なんかテレビで出てたよね。あの、なんか、なんだ、日曜日になんか徳光がやってる情報番組、野球の情報番組があって、それでなんか三沢もなんかオッス三沢ですみたいな話。違うね、ホームランじゃない。でもヒットは確実か。あ、お、お、こんなに点取るとちょっとなんか逆に動画的にどうなんだろうってなるような終盤のこの緊張感が動画的にどうなんだろうってなっちゃう。うちも打ったり、これもヒットでしょう。十分伸びてる。大味な試合になっちまったな。小笠原までヒット打って10対3だよ。瀬戸は無理だな。瀬戸って言ってるか。瀬戸の花嫁だもんな。瀬戸の、でも瀬戸って言っちゃうんだよな。これはもうイントネーションの問題だね。うん、瀬戸内海。瀬戸じゃないよな。瀬戸内海じゃないもんな。瀬戸大橋じゃないもん。瀬戸大橋だもん。だから瀬戸って言っちゃうんだよ。瀬戸大橋の瀬戸なんだよ。頭のイメージの中で。だから瀬戸と言えないんだよな。本当のところは分からん。でもこの瀬戸がさ、カープにいたのって奇跡みたいな感じだよね。この名前の選手はやっぱカープにいるべき三振。まさにカープにいるべき名前の選手だよね。誰投げさせようかな。後藤。まあいいでしょう。この試合も勝ちだ。最後のバッターを押さえるところだけでいいや。あとはもう。よし、高橋由伸、監督高橋由伸ですね。17年後に高橋は巨人の監督をしています。ヒット。じゃあ松井だ。松井は監督はしてないんですけどね。うわ、ここを見る前に早打ちでした。連勝、尾形が喜んでる。いや、いい勝ちだった。これがまさにうちのチームの戦い方だな。ボコボコに打って、まあ最後なんとか最後は逃げ切るという。
いやー、本当に優勝狙えたんじゃねえか、狙えるんじゃねえか、ここから。あと何試合残ってるんか知らんけど、お、30分コース、長い。やっぱ試合を一つ見ると長いですね。これが焼きつくの、焼きつくですね。121試合、あと何試合、15試合ぐらい。全勝しても多分優勝できんとは思うけど、思うけど、まあ、3位が確定、3位でシーズン振り返りたいよね、一応最後までやって。うん、もう俺だって内心優勝無理だと思ってるけど。じゃあまあ、とりあえずここまで。ほなまた次の動画でお会いしましょう。